今日もとても暑い一日となりましたが、皆様いかがお過ごしだったでしょうか。我が家はいつも通りの穏やかな一日を過ごすことができました。どうぞご覧ください。じゃあお薬から飲みましょうかね。2つあるからね。はい、はい、ごめん。やったね。出川さん、かっくり。ごめん、飲んだって。はい、して。おいこさん、頑張って。ごめんね、やったね。頑張って。いい。お口から出ようよ。頑張れ。これおみさんだね。おいこさんでした。頑張りました。ね。よいしょ、食べようね。よいしょ。頑張ってお薬飲んだからね。お薬飲んだら美味しいおやつ食べられないと思うね。よいしょ。どうぞ。美味しいね。美味しい。美味しいね。大好きね。頑張れ。よいしょ。じゃあな。おしも薬飲んだけどね、お利口さんにはいっぱい食べるだよ。あ、出てきた。お手。上手。飛んでたよ。お手。ちょっと握手してからじゃないと食べれんっていうのがあった。るいちゃんもお手。るいちゃん、そういうことせんよ、るいちゃんは。みんなおやつ大好きっていうね。出してね、おじ、あら、お上手だよ。ちゃんと食べて。無してちゃう。あら、かわいい。キルちゃん。落ちて。みんな落としとって。上手。お手せんとやらんよ。お手。そう。はい、どうぞ。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。今日もとても暑い一日だったんですけれども、ゴンさんは食欲もしっかりあって元気に過ごすことができました。いつも応援してくださる皆様へ心より感謝を申し上げます。いつもありがとうございます。